必ずフィーコと呼び、はい、まあそうですね、ここ墓地なんで。ただの野良猫ですね。あなた、まさか死体だけじゃなくて霊も怖いんですか？聴覚過敏なんですか？そういえば一年に同じ症状の人がいますね。キリがありませんね。一旦引きます。ほんとキモいんですけど。うっさい。あんたはこれからやるべき仕事があるんだ。口ばっか動かしてないで手を動かすんだよ、手を。やるべき仕事？なんだよそれ。まずは手始めにそこら辺の墓を片っ端から掘り返すんだよ。あー、はいはい、墓を掘り返してね。てはー、俺に墓荒らししろっての？犯罪じゃん。しかも素でかよ。バカ言ってんじゃないよ。調査の一環に決まってんだろ。いいかい、この墓地は今どっからどう見ても異常事態で。ねえ、ここで何をしているの？へえ、ごめんなさいごめんなさい、まだ何もしてませんので。さっきの女幽霊たちか。ほら、あなたたちもこっちに来て。おいしいケーキを用意したの、ご一緒にどう？え？いや、ちょっと今回は遠慮しとこうかな。あら、あなた、さっきの素敵な指輪をつけたお嬢さんのご友人じゃなくて？残念、彼女も誘ってティーパーティーの続きをしようと思ったのに。仕方ないわ。私たちだけで楽しいひとときを過ごしましょう。あ、マジ？特待生ちゃんがいるならもちろん行きますとも。ちょっと藤君、俺を裏切る気？うるせえ！お前の墓泥棒なんかに付き合ってられるか！は？俺が墓泥棒なんてするわけないだろ。あ、そうだ、ナタリー・ハントの墓には近づくな。さあ参りましょう。やっぱやめときます。あ
ら、そう？では気が向いたらいつでもいらしてね。よかった、言ってくれた。何なんだあの下手な脅し文句は。知らねえけど。今ナタリーハントっつったよな。その名前どっかで見たことある気が。なんだ、 D ちゃんの通知かよ。俺にも来てるね。グループチャットか。どれどれ。ちっ、ほんと DKY。 特待生ちゃん、無事でよかった。俺の指示なしに勝手に撤退してんじゃないよ。そうそう、大丈夫だったの？怪我とかしてない？墓地の中央付近で推定年齢8歳程度の男児の霊を見つけました。はあ、子供の幽霊だった。それで？逃げられました。その例に関する情報は以上ですね。それにしてもあの幽霊とも多国籍な上に年齢もバラバラって。さらに奥へ行くと大量の亡霊と見られる怪異に遭遇したんですけど、その際に撤退理由となった謎の腕に攻撃を仕掛けられました。大量の亡霊に謎の腕？さすがに節操なさすぎやしないかい。ブルって撤退したのをごまかすために適当なこと言ってんじゃないだろうね。いえ、あのまま戦闘を続ければこの人が死亡する可能性があったので。死亡した人間が霊になるには様々な要因が絡むと言われてます。例えば強い未練なんかがその代表ですけど、いずれにせよ亡霊となってこの世に残れる人間は少数派です。まあ微弱な霊力の場合はたとえ亡霊になっていても見えませんが。そのどういうこと？要するにあの墓地にいる幽体の数は異常だということです。そこに大量の墓があるとはいえ、本来は葬られた時点で供養は済んでますので。つまりあの幽霊どもはどこか別の場所から来た。そう考えるのが自然ですね。待って、別の場所ってあいつらどこから来たっての？それが分かりゃ苦労しないよ。単なる島嵐の可能性だってあるしね。そちらは結局何の情報も得られなかったんですか？今からその情報を見つけようって時にあんたたちから撤退の連絡があったんだよ。それにこの足手まといがいちいち騒ぐからうるさいったらありゃしない。だから先に俺が言っても足手まといになるって言ったじゃねえかよ。そういえばあんたたちから連絡が来る直前、女幽霊どもに声をかけられたね。ナタリーハントの墓には近づくなとかなんと。文脈からして
人名でしょうね。どっかで聞いたことあんだよな。ナタリーハント、ナタリーハント。おもしもし。うん、じゃない？俺つえ俺つえ。気分がいいね。呼んだ？